どうも、ゆまです。Hey guys, it's Yuma. Today, I'm visiting YouTuber's Garage in Okinawa. ということで、今回は沖縄の YouTuber 仲間のガレージヒデさんを訪ねてます。It's Garage Hide. So, let me introduce him to you. Let's go. Look at this. It's Honda Gyro Tricycle.Customized by Hide-san. Hide-san によってカスタムされたジャイロっすね。で、こちらが今日遊びに来てるシロマさんのジャイロ。これもカスタマイズ。うわ。Hide-san、こんにちは。ただいまです。いや、おかえりなさい、ゆまさん。お久しぶりです。今日は海外の人も見てるんで、韓国の方とかも。はい。This is his own garage, and then he does everything by himself. DIY が好きですよね。はい、もう何でも自分でされて。まあ何でもではないですけど、できる範囲で。ほぼ大体。はいはい。しかも身の回りにあるパーツを使って工夫しながらって感じですよね。そうです。ノーマネーなんで。ノーマネー。いや、いつもそのアイデアには驚かされます。はい、今回ちょっと新しい体験をさせてくれるということで。はい。はい、So today I'm gonna try something new. So,test ride that gyro there. Gyro. Gyro ですよね。ちょっと詳細聞いてもいいですか。詳細ですか。どんなものなのか。いや、ジャイロス。タイヤが三つ。タイヤが三つ。以上です。It has three tires. That's all. That's it. 普通のジャイロじゃないですよね。まあまあもうフルカスタムしてるんで。うん。長くなってるし。なるほどなるほど、はい、幅も、はい、広がってるんで、おお、bigger、that's it。もう純正はフレームとエンジンだけですね。それ以外はすべて車外。So, あとはテストリー。フレーム and then engine, that's only the stock. Then the others, rest of the things, it's customized. わあ。じゃあエンジンかけますか？はい。ありがとうございます。エンジンイグニッションこれですね。これでこれもありますんで。うわ、そのままキックで、おっ、バックしますよ。オッケー。こちらがパーキングブレーキになってるんで、あ、はい、これを上げると、まあ、これ倒れますんで、はい、横にも上手し前にももちろん動くし、パーキングブレーキ、ここですね。これ今かかってる状態で上に上げたら解除って感じですか。そうですそうです。垂直に上げる感じで。はい、もう。あとは普通に乗れますので。こっちがリアブレーキ。そうですそうです。でフロントブレーキ。はい。でアクセルスロットル。そうです。でブレーキがね多分効きづらいって感じると思うので、はい、早めに。早めに。で初見なんであまり飛ばさないで。はい。わかりました。で気をつけるのが後のリアタイヤなんですよ。はい。通常バイクって2輪しかないんであれなんですけど、慣れてないとピーチャーしてて速攻とか。当たらないだろうと思いながら速攻に結構当たるので初心者はですね。なるほど。ちょっとだけ気をつけてくださいね。気をつけ。So he's explaining how to ride this tricycle. So I have to be very careful this time. というわけでじゃあ試乗させていただきます。どうぞ。無事に帰ってこれるように頑張ってます。気をつけてください。頑張ります。はい、ありがとうございます。ちょっとじゃあ行ってきます。シロマさん無事を祈っててくださいちょっと書いてある。怖い。これを上げの、おお、怖い怖い。車が来ない時に倒しそうで怖っ。なるほど。Let's go。 わあ、すごい。
わすげえ。わあ風が。Let's make a U-turn. よいしょ、レッツゴー。よいしょ。おお。気持ちいい。超気持ちいい。やばいやばい、ブレーキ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 、おお怖い怖い怖い、コーナーコーナー怖いよー。わお、ハレルヤー。オーマイガーオーマイガー、 What I do what I doおし、ああ、I'm back safely。大丈夫でした？大丈夫でした。ヒデさん、指示器どこですか？指示器、ごめんなさい。これなんですよ。あ、こっち。これは、あ、なるほど。戻して、右。おお。あ、なんない、あれ。あ、なんか。おお、かわいい。なるほど、なるほど。コーナー怖いでしょ。コーナー怖かったやつ。普通のバイクとは違う。でも面白いですね。これどうやったら、あ、こっちか。で、やっぱり浮かしてカチャってやるんで、浮かしたら OK。で、エンジン切るときは上げて。お、ミサイルスイッチ。で、はい。ほう。これロックされてます。あ、OK、OK。ほう。逆にバイクそっちに乗ってる人、ここで乗ったら。こんな感覚違う。あ、全然。あ、なるほど。へぇ、interesting。 初めてじゃないと思って、こんなカスタムされたもの持ってるのもすごいやん。あ、なるほど。いきなりあのスーパーカー乗ってるような感じになる。スーパーカーでもね。こっちなんですか？これが金属問題の。あ、それでも盗難防止というか、取れるようになってるんで。あ、これだとああ、ほほほ。Oh, this is the key to start actually. Starting engine switch here. ああ、なるほど。いや、ありがとうございます。めっちゃ楽しいです。また、また。おお、かっこいい。いや、お疲れ様でーす。じゃあヒデさんの愛車をチェックさせていただきます。ちょっと洗車してないですけど申し訳ない。 So this is his own car. コペン L880K ですね。 L880K The previous one there. え、これあのリミテッドエディションかなんかですよね。おそらく、おそらく、おおお、疑惑はあるんですけど、おそらくそう、コンセプトはコンセプトは GT カー、 GT カー、はい、急にあの英語風になりましたね。はい、わー、すごい、ボンネット、そしてエアロパーツ、あ、TE37 TE337 レイス、フォークレーシング、すごいな。
his original GT wing. Monoki. Monoki. Ah, check his YouTube. The link is in the description. Hide さんのチャンネルもチェックしてみてください。ありがとうございます。このウィングの製作の工程とかいろんなカスタム、さっきのジャイロのやつも入ってるんで。エンジンが確かスペシャルな感じでしたよね。あのそれは今は映さずにヒデさんのチャンネルでチェックしてもらう。ああ、嬉しいです。で内装とかも結構凝ってるんで。So, engine and interior is special. Probably you should check it out at his channel.で、まあ他にもこちらにもコペンがあったりとかね、いろいろ楽しいガレージなんで、みんなのドリームガラージ、夢のガレージ、いろんな人が遊びに来るんですよね。そういったところも楽しみのうちの一つであるんで、ヒデさんのチャンネルチェックしてみてください。お願いします。というわけで今回は沖縄帰ってきてヒデさんのガレージに遊びに来ました。So like as I got back to Okinawa, I visited himto say hi, I'm back, like that. So that's it for today. Thank you so much for watching. Check his YouTube channel. The link is in the description. Then, yeah, if you subscribe to my channel, I'll be happy too. ありがとうございます。というわけでまた次回、ヒデ様ありがとうございました。はい、ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。you